はいどうも、赤星赤崎瀬尾赤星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 でーす。はい、今回は麺屋イブスケさん、イブスケさん大塚にあるお店なんですが、今度からライトの会ということで、なんと二郎系ではございませんが、都電荒川線と JR 山手線の大塚駅から徒歩1、2分でございまして、こちらですね、あの豚山大塚店さんの店主さんがですね、新しいブランドとしてオープンした、家系ラーメンのお店なんですね。だからまあ豚山とちょっと関係がある、あ、なるほど、店舗でございます。もう家系、家系です、ね。で、豚山さんといえば、あの会社が同じ町田商店なんですけども、町田商店はセントラルキッチンでやってるんですが、こちらは違います、スープをお店で炊き、豚も専用釜で焼く、直系の味にね、こだわっているよという、インスパイア店でございますね。まあ基本メインこちらですね、ラーメン、まあ、チャーシュー特製ラーメン、ですけども、まあ、あの行ってないですけど3人で行きましたんでね、はい、でも知らない感じだったんでまあ多分いずれバレるんだろうな、バレるんだろうなと、感覚的に最初の写真写ってたし俺ちょっと、ね、そうね、横に行ったからね、で、私がチャーシュー麺にもやキャベというのをトッピングしておりまして、こんなものが副団しております、はい、こちらですね、カスタマイズしてんじゃん、もう乗った写真をね、最初に使っておりますけど、通常回だったんですね、今回はい、やっぱ通常ですね、これねもやキャベをね、そう、あの本当は別皿で来るんで、こんな感じですね、別皿で左に来る、別皿がでかいんです、いや、でかいしね、チャーシューのこのこれすごかった、ね、敷き詰め感がすごいよね、これね、これ都内でなかなか見ないですね、ほんとトルコ絨毯かと思いましたけど、トルコ絨毯だね、チャーシューでした、使うか使うほど価値が出る、価値が出る食べちゃうんだけどね、まあ、もやキャベは別皿提供を頼んでますね、で、直前に行きますね、あ、ライスも行きますね、もやキャベにね、なんと濃い醤油がごま油かかってるんで、ここのこの濃い部分っていうのは、これトッピングの皿に入ってた醤油なんですよ、すごいですよね、じゃあちょっと醤油もアップグレードされて、そうなんですね、ということで2つ来て、これがお野菜のお皿ですね、でかいんだよな、マジでラーメンのお皿だもんね、このままね、はい、お風呂でいただきます、さあ豚ちゃんからいきますよ、ね、先ほど言いましたが、煮豚ではない、専用の焼きいぶされているから、いぶすけでもあるんですね、なるほど、あ、そっから来てるんですね、そうそうそう、ムチムチ食感、やっぱ直径近いですね、本当にね、興奮のインスパイア豚でございます、ね、こだわってるね、こだわってるね、さあこのスープですよね、まあ、クリーミーなうまさがあの町田商店系、あ、そうですね、結構白い感じのクリーミースープで、都内といえば獣っぽい武蔵屋系ですけども、あ、そうだね、それともやっぱどっちも違うね、やっぱ吉村屋系を意識されてるのかなっていうようなスープ、ね、そうだね、直径インスパイアっていうのはやっぱりちょっと私が今作った言葉ですけども、あるかもしれません、でもスープ止まりません、野菜に手出してるのに、ね、さあいきますね、茹で野菜なんですけど、まあ、上からかかってる醤油ごま油の風味でですね、香ばしさがもうプラスされてるんで、まあ、なんか麺と絡めないでそのままいっても美味しいんじゃないかというのがこのいいもやキャベでございましたね、ただ茹でてあるだけじゃないというね、でどんどんいきます、麺、これ固めにしてあります今回ね、ね、型濃い少なめなんでね、ずっしりとよ、ね、これ一応少なめにしてんのか、これ油少なめです、なるほど、はい、パキポキ麺ですね、濃いスープ、短い麺の組み合わせ、なんかね、そばをズズッといくような、盛りそばでズズッといくような粋な食べ方がちょっとできたかなという、あ、まあ、そばっていうか二郎にしか見えないですけどね、あ、そうですか、今のところ、ね、ね、豚でこれ巻くとですね、巻くのいいね、そうそう、いぶされた風味が麺と一緒に口に入っていくのが美味しいですよと、ね、ほうれん草多いな、ほうれん草もね、すごいんすよ、本当に素晴らしいですね、ポパイももうびっくりですね、まあ、マッチョになれば、ね、マッチョになれる、腕だけね腕だけね細いとこ細いんだよ、まあ、個人的には僕はほうれん草マストで増すんですけども、まあ、こちらのほうれん草のスープ染み込みで良かったんでね、もぎもぎゅっと皆さんも試してみてください、ね、あー、そしてきました、ニンニクですね、ダブルでいっちゃおうかなということで、ね、いますね、あ、そしてここに黒胡椒ですよ、良かったですね、胡椒、あ、そうだね、ね、白ごまも入れます、トッピングは多いね、やっぱね、おいおいおい、で、海苔を巻いてですね、僕はここでですね、溶かしません、おダイレクトに、え、もうニンニク好きじゃん、だからね、あ
終わっちまった。ということでね。ああ、ちょっともう、ね。一回世紀末来てる。すいません、ちょっと。画面も傾いてるし。いやー、もうびっくりしてね、意識飛びかけましたけども。直で食うから、ね。で、入れ直さないですね、そっから。入れ直さないです。じゃあもう、あれだけのために、ニンニクを。バシャーっとするとね、つい流れちゃうんで。それがいいんだけどね。ニンニク麺をちょっと食べたかったんで、すっごく。はい。まあ、デフォルトのままのスープを残せるのは、あの食い方の。温存か、こっからの温存タイプです。そうです、はいはいはい、まだまだ別の食い方しますんで、ね、こうやってね、海苔豚ですよ、今回はね、ここに黒胡椒かけて、これスープに入ってませんよ、胡椒はね、本当だ、入ってません、元のスープを。そうなんですよ、徹底してるね。パリパリの海苔をちょっと残しつつ食べる。うんめーね、これね。あ、うんめーじゃない、うんめーですね。うんめー、はい。黒胡椒のね、キック力がすごいんで、もう本当にパンチ力じゃなくて、パンチ力じゃないもん、キック力、キック力がすごいから、もう本当ムエタイ級のうまさでしたね。わかんないな、ガオぐらい級のガオぐらいね。ということでね、バカぐらいしていきます。この後はこっちはニンニク入れるんですね。じゃあ、ライスと、ね、これね、スープいきましょう。スープうまいですからね。やっぱね、スープ温存してたから、やっぱり温存をする。いいえ、まだまだ入れていきますが、まず完成をね、見てください。こちらが赤星流ビネガーニンニクラー油胡椒ごまライスね。まあ、入れたやつ全部並べたら、いわゆるまんま、まんま、それをそのまま実は言ってました。それでスープで食うのよ。どうなんですか、これは。これはですね、あの、まずはこの白米と調味料のうまさを楽しむんです、うん、まずは、うん、これがうまい。で、口の中でスープと調和させていく。はい。で、具材入れてね、うん、ご飯食べてもいいんだけど、うん、まずはこの調味料ライスを食べてほしい、この赤星流で、ね、赤星流で、ええ。あと僕大体家系行くとね、はい、これをラーメン来る前に作って、うん、おつまみ的な前菜的な食べ方をしてラーメンって、すごい美味しいんだよね。何がおつまみですか。酒飲めない人が米をおつまみで、いや、簡易完食で3人でした。全員いました。あ、いましたね、3人とも ね、 ね、隠れてた、ね、ライスの食い方も知ってました。そうだね、うん、知らないから、ね、あれライス全然食わないじゃん。言ってましたけど、うん、89.5 の、うん、マシマシローいただいて、あ、高いね。ということでね、言っちゃいましたけども、うん、いや、やっぱ感想としてはね、うん、これはね、レベルが高い。あー、そうですね、めちゃくちゃうまかったです、ね、レベルが違うぞということでね、これはみんな知っといた方がいいんじゃないかっていうね、大塚にあるぞ。確かに、そうね。いや、だからこれまでね、うん、都内での家系ラーメンっていうと、うん、まあ、どうしてもあの家系じゃないっていう、あ、まあ、まあ、なんか僕はね、あんまり詳しくないですけど、天使さんも言ってましたもんね、都内に本物の家系出したかったんで、まあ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 、それぞれ美味しいんですけど、やっぱ、それぞれの流派が違うというか、ね、流派違うから、そう系統がね、系統によってやっぱ味のばらつきはかなりある美味しさになっていくけども、まあ、これは吉村や厚木や杉田やの、麺を食べてる人の味だなっていう方が気がしましたね。これ他に都内でないんじゃないかっていうぐらい。あ、それは思う。大げさに言うとね。思う。うん。ね、だ、まあ、イブスケさん、今後台風の目になるかもしれないんで。そうですね。ちょっと、二郎系じゃないですけど、この後、はい、ザキさんの動画が、はい、上がります。はい。ザキさんのチャンネルで上がります。あ、上がります。はい。はい。まあ、家系ということで、はい。で、瀬尾の動画も、いや、ザキさんが僕の動画で上がりますんで、あのちょっとね、あの他のメニューも出てるので、ちょっとそういった部分も見てもらいたいかなと、食べ方も含めてね、やっぱり、ね、家系のチャンネルも見てほしいんで、はい、ぜひともよろしくお願いします、はい、ということで、イブスケさん大変ご相談でした。はい、ありがとうございました。Thank you.